エルザレットゲームチャンネルへようこそ。今回は3分解説、炎の人生削りが強い速度サポーターのアスターについてとなります。ストーリーから均衡レベル4まで炎の人生削りでとても活躍したアスターの紹介です。配布でもらえるキャラなのに強力なサポーターなので、無課金勢としてはとてもありがたいキャラだと思います。今回はそんなアスターを普通プレイの視点で話していきたいと思います。キャラクターの特徴は4つです。 1. 人生削りが単体なら多く削ることが可能。 2. 序盤ストーリーは炎弱点が多いので活躍する。 3. 速度アップでチームの攻撃回数アップに貢献。 4. 追加能力で炎キャラの火力アップとなります。スキルについては指定1発、ランダム4発の計5発炎ダメージとなります。単体に全ての攻撃が当たると最大3の人生削りができるようになってます。指定1、ランダム 0.5 が4回という感じですね。テンプは複数の敵に攻撃が命中すると蓄エネ効果というものが発動し、層獲得ごとに攻撃力がアップというものになります。ただし次のターンが来ると減ってしまうので効率よく複数に当てることが大事となります。必殺技は味方全体に速度バフを与えます。味方の攻撃回数が上がるので火力アップにつながります。武器に関しては撃破特攻を上げていきたいので、星4では記憶の中の姿がおすすめです。人生削りで弱点撃破をすることが多いので、発動を狙えるとさらにダメージが見込めます。このシナジーパーティーの時は惑星との出会いがおすすめです。同じ属性のダメージアップとなっているので相性がいいです。ただし、こちらは限定的な編成になるので、今は難しいですね。星5に関しては、ダンスダンスダンスがおすすめです。必殺技の使用で味方の行動順が早まるので、アスターとの相性が抜群です。異物はアスターのビルドで変わります。撃破特攻型なら、優勢の後を追う怪盗と、盗賊広告タリアなります。ただ、速度は145以上がおすすめです。サポート型なら吹雪と対峙する兵士と追い犬の選手になります。アスターは耐久面が気になるので HP か防御は大事となります。そのためメイン捨てはこのようになります。銅とオーブに HP か防御、脚部には速度、縄には EP 回復効率か撃破特攻となります。便利なところとしてはどのパーティーでも組み込みやすいというのがあります。序盤も炎弱点が多いので活躍しやすいっていうのもありますね。残念なところは耐久面が弱いので孫悟がいると安定しやすいっていうとこです。育成の優先度に関してですが、素材集めや異物集めなど炎弱点の敵がそれなりにいるので育成はありな方だと思います。速度アップが腐りにくいゲームシステムなので、今後も重宝する可能性は少なくともあると思います。はい、ということで今回ここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。チャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。